おはようございます。今日も2時に起きました。速稼塾の久保でございます。まあ矛盾はね、人間どっかにはらんでるものです。まあ世の中にも矛盾があります。上から物が落ちると思えば下から上に放り投げるものもあって、重力ってのはどっから来てるのかなぁ、いろいろ考えますね。なんかね、タイムマシンっていうのができるとしたら、実はね、ものすごく距離も移動できなくちゃいけないということらしいんですよ。というのが、宇宙ってのは今の定説ではね、膨張してると言われてるんですよ。ですんで、同じ場所で時間移動すると、もしかしたら宇宙空間の真っ只中に出現するかもしれないんですよね、タイムマシン発動後。そうなると破裂して死んでしまいます。だからタイムマシンで過去に行くにしても未来に行くにしても、その過去なり未来の時間軸、その空間上に、まあ、出ていかないとデフォルトアウトしないといけないんですよね。まあ、そうなると当然ですけども、タイムマシンも時間移動の最中に距離も移動しないといけないらしいんですよ。しかし宇宙が膨張していないとしたら、逆に距離を移動することによって宇宙空間に放り投げられちゃうかもしれないですよね。つまりタイムマシンがこの世の中に現実に存在するとしたら、宇宙が膨張しているのか、それとも膨張していないのか、もしかしたら縮小しているのか、この辺を明確にしないといけないんじゃないかなと思うんですよ。さあ、そうなるとね、私たちはまだまだ見えてないところがあるんではなかろうかと思っちゃったりね、なんだりするわけなんですよね。今日お話したいのはこういう SF のことではなくて、お金のことに関してですね。全く違う切り口からお金に入ってきますよ。私がね、お金に感じてることなんですけども、まあ、吉田さんもね、お金に関して矛盾ということをね、お話しされてます。確かにそうですね。お金に困った人はお金にあんまり真剣に向き合ってない。でもお金を稼ぐこと、結構それが上手になった人って、それでもお金をさらに深く濃く考えている、誰よりも真剣に考えているんですよね。それは扱う金額が10万100万1000万になったところで同じなんですよ。やっぱりね、投資に100万200万日々使う私でも、1円2円に対しての気持ちっていうのは未だに変わってないですよ。貯金箱にチャリンとお金も貯めますし、小銭は持って帰ったらとあるところに入れてますしね。それからなるべく1円でも特にお金を使うためには何をすればいいのかなと。ペイペイなのかな、それとも T ポイントなのかな。実は昨日日曜日でした。ヤフーショッピングで買いたいものがあるとき、私は常に日曜日買いだめしてますね。だって日曜日が安いわけですから。これは有効かどうか分かりませんけども、昨日ベルファイアとセルシオにガソリン入れました。両方合わせてね、やっぱり2万円ぐらいするんですけども、まあ一応それでも日曜日に入れるようにしてますね。日曜日に入れた方がなんか得なんじゃないかなって気がするんですけども、そんなことないですかね。で、今日の動画のまとめにですね、ちょっとした私のね、まあ速稼塾の中の名言をちょっとお伝えしたいと思います。まあ速稼塾の中の名言って私が考えた言葉でね、恐縮なんですけども、まず一つはお金に対してどういう気持ちでいろということかなんですよ。まあお金っていうのはね、無駄遣いしちゃダメですよね。お金に対してどういう思いでいなくてはならないのか。お金を恋人だと思って絶対に家に入れて財布に入れて離すなという意識ですよね。恋人を簡単に人の手に渡さないでしょ。しっかり大好きな恋人は自分の手元に置いときたいじゃないですか。そしていつも可愛がって顔を見てあげましょうよ。今日もいるなと、手放さないぞと、そういう意識が一つ。もう一つ、お金に対して我が子だと思って勇気を持って旅をさせる瞬間も必要だってことなんですよ。行ってこい、そして戻ってくる、戻ってくるようにお金を使うわけですよ。つまり日曜日にペイペイで買い物します。ペイペイバッグがあります。戻ってきますよね。こういったお金の使い方ですよ。どうやったら戻ってくるかな。できれば仲間を引き連れて戻ってくる、つまり利回りを得てほしいなと思うんですよ。今私はお金に旅をさせて、その旅をしたお金が何らかの金利をつけて戻ってくる状態だから暮らしていけるようになりました。当然ですけども、一消費者、アルバイト、社員の頃はこんなことはできませんでした。お金のことをきちんと考えて、お金っていうのは一体何なんだろうか、そして
その定義は自分なりにどうつければいいのか、それをずっと見てみるとね、お金には私にとって恋人であり子供であるみたいな概念が家族を持って身についてきたんですよ。家族、自分の家族、いつも一緒にいたい、いつもお金には、ね、一緒にいたい、お金に囲まれていたい、家族に囲まれていたい、そしてお金を守りたい、家族を守りたい、こういう意識と、ある程度お金が育ったら、つまり種銭、余剰資金ができたら、勇気を持って旅をさせる、我が子に旅をさせる、奥さんにも旅をしてもらって世間を知ってもらう、そしてぐるっと世の中を見て、いろんな体験をして、いろんな経験をして、いろんな人と関わって戻ってきた時には仲間を引き連れてくるね。そういうふうな、まあ、可愛い子には旅をさせろって言葉がありますけども、勇気を持って旅をさせるという、このね、相矛盾したお金に対して手放さないってことと、行ってこいって旅をさせること、これを使いこなすことによって、私は隠居生活、金利生活ができているってことです。こういうことをでも普通にお金使う人って考えないでしょ。そこが私とお金がたまらない人の差だと思いますし、逆に言うと、もっともっとお金を大切にしてお金に旅をさせている人がいると思います。大金持ち、大富豪、その人との差はここにありますよね。私が追いつけないのは、つまりはお金を家族に見立ってるところが限界だとも言えるわけなんですよ。じゃあ本日は以上ですね。今日も営業開始です。行ってきます。